しい。これでフグ鍋を作って、でフグ刺し、ポン酢とネギで、せっかくなんで魚介、ホタテとカキでサバ、これを今日は調理していきます。今日はね、魚介をいただくんで、白ですね。白ワインをいただきます。これはシャトーベレーヌボルドー。ワインは詳しくないです。ワインはよく飲むんですけど、全然詳しくないんですよ。あれ、これ赤だった。赤だったわ、これ。うん、美味しい。水を入れて、で昆布だし、昆布だしを取って、これで沸騰する手前までいきます。待っている間に刺身を食べましょう。これはもう刺身なんでね。いただきます。うまっ。やっぱりフグはこの歯ごたえがね、うまっ。美味しい。これは赤ワインが進むね。それと危ないってば、ラブリー危ないってば。豆腐、危ないっての、本当に。ちょっとラブ、本当に危ないっての。白滝食べんのラブ。いい感じで出汁が取れてきてるので、一旦昆布を出します。昆布を出して、昆布食べんの？フグから入れていきます。アラから入れていきますね。よし。あちゃ。これでひと煮立ちさせて具を入れていきます。豆腐とネギを入れて、ちょっとひと煮立ちさせましょう。身の方をね、いきましょう。
よし、これでもうあとはひと煮立ちしたら終わりです。食べます。いい感じ、美味しそう。じゃあここでホタテとサバを焼いていきましょう。ホタテは乗せるだけ。じゃあサバも焼いていこう。よし。今日はこの焼きすぎの器でフグ鍋を食べていきたいと思います。もうドシンプルにネギとポン酢で、専用のポン酢があるんでポン酢でいただいてみたいと思います。じゃあちょっと開けてみます。あー、いい感じで、フグは煮すぎると硬くなっちゃうから、煮すぎない方がいいんですよね。食べてみます。あ、これはうまい。これ白身だけど、なんでフグって美味しいんだろう。食感がうまい。食感があるからだね。白身のパサパサ感がないっつうか。これ多分骨食べれる？待て待て。よし、骨だよ。大丈夫？最高にうまい。サバがいい感じになってきたんじゃないかな。おー、いいね。いい感じです。このホタテもちょっと醤油を垂らして。お、いいね。よし。あ、うまっ。いや、醤油シンプル。これはうまい。全部食い切れちゃうね、これラブ。食べちゃうよ。ああ、いい感じ。サバ200円全然やっぱ炭火で焚き火で焼くとうまい。ちょっとワインがね、間違えて赤だったからね。カキはアヒージョにすることにしました。ここにオリーブオイルと塩ですね。結構美味しいんじゃない？これでしばらく置いときます。このホタテの殻を使って焼いてみよう。ああ、いい感じ。
大丈夫じゃないかな。ちょっと食べてみます。あ、いいじゃん、食べてみます。うん、これは美味しい。お酒が進むね。まあ白ワインのつもりで買ってきた赤ワインも合うね、魚介にはね。合わないのかな。これは美味しいです。うん、うまい。いやー、これは最高にでっかいのだな。